はい、どうも、タクタクです。記憶少女ジエンの実況プレイやっていきたいと思います。前回は、家庭科室の金たわしで、これですね、倉庫の鍵の錆を落としました。じゃあ、これで実際に鍵を使っていきたいと思います。で、中を調べます。お、暗っ！暗いな。一通り調べ、おぉ、もてや、俺たちの前で菊の湯でマスターベーションしてる。ひどい。なんでそんなことを。いいからすぐしろ。ほら、弥生ちゃんの写真だって用意してやったぞ。なんで、どうして、弥生ちゃんの写真を君たちが。どうして、撮ったに決まってるじゃないか。隠し撮りなのか。ああ、そうだよ。あの女が着替えているところを撮ったんだ。女子更衣室でな。まさか君たちその写真を。そうだよ、よく気づいたな。お前がここでマスターベーションしなかったらこの写真を学校中にばらまくつもりさ。バカな。やめろ、弥生ちゃんは何も悪くないじゃないか。そんなの知ったことか。俺たちは人の苦しむ姿を見るのが好きなんだよ。ただそれだけでいいんだ。だけどそんなことをしたら君たちがやったことが知れて警察行きのはずだ。お前は何を言っている。警察、ああ、飛ばしてしまった。え、まだ分かってないのか。どうしてお前にさせるか。まあ、ちょっとマスターベーションと読むのがちょっと恥ずかしくなってきた。その写真を撮ってお前を犯人として仕立て上げるために決まっているだろう。ふざけるな。どうして君たちのやったことを僕が責任を負わねばならない。何言ってるんだい。責任を負うのは君だろう。ほら、お前が大好きな弥生ちゃんの写真だぞ。ばらまいてもいいのかな。やめろ。それだけはやめてくれ。ひどいな。ひどい。カメラの準備はできてるぜ。こっちもバッチシだ。さあどうする。やるのかやらないのか。一つ条件がある。なんだ。言ってみろよ。弥生ちゃんの写真を僕に渡せ。キャーハハハ。とんだ変態だな、元や。ほらよ。まあ、コピー、これだけじゃないと言ったけどね。僕のせいで弥生ちゃんが傷つくのは嫌だ。僕がここであいつらに言われたようにすれば、弥生ちゃんは傷つかなくて済む。どうして弥生ちゃんの写真を。約束じゃなかったのか。僕がマスターベーションすれば写真を学校中にばらまかないじゃなかったのか。もう絶対に許さない。もう殺すしかないよねっていう感じの。さっきだっていたような学習室の利用について。この学習室は学習をするための場所です。遊ぶところではありません。静かに自習をする場所です。心がけましょう。
学習室なんてなかったけどな、うちの高校には。俺が知らなかっただけか。その可能性はあるな。まあ、こっちだけ広いのが気になるところだけど。ということで、こっちに行けばいいのかな、次は。お、弥生ちゃんか？どうして私の写真を学校にばらまいたの？ひどいよ。ひどすぎるよ。こんなことするなんて。もう絶対に許せない。許さない。西条元也。校長室か。なんで校長室の鍵持ってる？なんか奥がありそう。なんか裏がありそうだけど。元谷はいじめられっ子に殺意を抱き、弥生ちゃんは元谷に殺意を抱くと。なんか展開が読めてきたような気もしなくもないけど。校長室は、北棟か。おお、また渡り廊下に行かねば。音楽がちょっと変わったな。おーい！これもしかして、元谷とこう弥生ちゃんのファーストインプレッション的なやつだったのか？おお！ゲームオーバーになるっていう要素はなさそうだね。なんか謎解きと物語を楽しむという、そういう感じがする。ここか、校長室。あ、違うか。校長室はこっちか。こっちは図書室だもんね。行くか。お！あ！バラバラにされてる。ま、待てよ、元谷。落ち着けって。僕は落ち着いている。話と違うじゃねえか。面白いものを見せてやるって言ったから来てみたら、なんだよそのナイフは。君の方こそ話が違ったじゃないか。僕があの時君たちに言われた通りにすれば、弥生ちゃんの写真をばらまかないって言ったのに。それは誤解で。何が誤解だ。これを誤解で済ませる気か。二宮。悪かったよ。僕が悪かったよ。土下座するからさ。ほら、するからナイフを下ろしてくれ。君がこんな腰抜けたとはびっくりだ。君みたいなクズにいじめられていたなんて、すごく残念だよ。後ろの二人も残念に思ってるだろうね。こんなクズについてきたせいでこんな目に遭ってしまって。なあ、頼むからさ、ナイフしまってくれよ。悪いけどナイフはしまわないよ。僕をいじめた弥生ちゃん。僕をいじめた弥生ちゃんを傷つけた君たちを本気で殺しに来たんだ。ちなみに君はもう逃げられないからね。証拠口じゃ、あ、なるほど。元谷が鍵を持っているのか。開けられないように僕が鍵を閉めている。鍵を持っているのはこの僕だからね。なあ、二宮。ああ、元谷だった。なあ、二宮、僕に殺される前に一つ答えてくれないか。どうして僕をいじめの標的に選んだ。楽しかったんだ。俺たちの持っていない居場所を持っているお前をいじめるのがなんだか優越感に疲れて楽しかったんだ。居場所？家族という居場所だ。そうか。残念だよ、二宮。もっといじめられ子らしい回答が来ると思えば。家族？もっと君はいたぶるつもりでいたのに、後ろの二人のように、気分が冷めちゃったじゃないか。元や、許してくれ。助けてくれ。更生するから。残念だけど君たちに更生の余地はない。一度人を傷つけたらその傷は二度と癒せないんだ。永遠に残るんだよ。だから君に同情する気にもなれない。いろいろとがっかりだよ、二宮。さて、証拠口の鍵を閉めて帰るとするか。
度負った傷は癒えることはないけど乗り越えることはできるよね。あれ調べられない。あ、そっか、これは二宮だからか。え、そういう問題ではないんだが、校長室なんかないかな。あ、何も、あ、何もないし奥にも行けない。行こう。お、弥生ちゃん待って。見ていてあまり気分のいいものではなかったと思いますが、今はとにかくあの少年を追いましょう。彼が昇降口の鍵を持っているみたいですし。はい、まあ感知的に言うと昇降口まで行って追い詰められてみたいな感じの展開か。ストーカー、変態。違うんだ、聞いてくれ。何が違うの、その血は何。私、二宮くんを刺すところを見てたんだからね。弥生ちゃん来ないで、私だって凶器持ってるんだからね。違うんだ、僕は弥生ちゃんを傷つけるつもりなんか。死ね、このストーカー。違う、死ね。お前なんか大嫌いだ。ぐちゃぐちゃじゃない。結構ドット絵だけど生々しい。殺した、殺した、殺してやった。死んだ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 。あとはここで自分の手首切って終わり。全部計画通りにいった。だけってことで調べられないんだっていう風に思います。とにかく出よう。行くぞ。なんか全部調べきれてないけど大丈夫だよ。ナウローディング、やっと出られましたね。ええ、さっきのはやっぱりあの事件か。はじめさん、さっきの事件をご存知なんですか？ええ、私の上司が担当した事件で、いつか私に話してくださったんですよ。でも上司から聞かされた内容と今見てきた内容とでは少々異なる点がありました。殺人の動機などがまた報告しておかねばいけませんね。はじめさん、今見てきたものは全て本当に人の記憶でできたものなんですか？ええ、そうですよ、全て人の記憶でできています。この学校もすべて記憶によって構築された、具現化されたものです。おそらくこの学校の記憶を構築させたのは元谷という少年と弥生という少女でしょう。ですがあなたはこのことについてあまり触れない方がいいです。死んだ者と関わりを持つのは危険なことですから。それより最初に言っていた通り、あなたのお友達が危険です。早く合流しなければ。ここは霊道、死んだ者が来る世界だったらパパに会える。そういうことだよね。私がプログラミングで AI ロボットのパパを作らなくても。あ、だから AI を勉強してたわけか。パパに会える。お、なんだ、アミのせいで死んじゃったパパ。どういうこと、どういうこと。アミ、私が殺したパパ。え、私の再会を望まないでって。なんてなんて。なんてお父さんの気持ちが分かるの。第2章発作終了。あ、発作ってこの記憶が蘇るって
なことでは、まあ、精神的な感じか。じゃあ上にセーブをしよう。第3章のオープニング飛ばしますか。ちょっと今更ですけど、なんと第1章のオープニングを飛ばしていることをパート1のコメントから気づきました。いつかオープニング上げたいと思います。飛ばしますか、だからいい絵にしなきゃいけなかったんだよね。おお、めっちゃうろついてる。入ってきたんだ。くそ、持ち上がらねえ。あの発光体たち、私たちのこと探し始めてるよ。あ、まさか鍵を壊して入ってくるとは。おい、アキラ、マキ、この柵を俺一人で持ち上げるのは無理だ。みんなで力を合わせて柵を上げよう。いいか。うん。今はとにかくあいつらから逃げて隠れることだけを考えるんだ。柵を持ち上げたらすぐに階段を上がって、なるべくあいつらから見つかりにくいところへ行くんだ。じゃあ行くぞ。決定キーブレだ。おお。ちょっとよし、持ち上がった。行くぞ。お、第3章、記憶少女。ついに、タイトルと同じ人が出た。イベントセーブ。どういうこと？なんか、行くぞ！あ、逃げろってこと？おー、かけてくるよ。おー！やばい。何回まであんの？あーちょっと待てよ。早いって。いやー今度階段の方向じゃなくて、なんか入り口があったからそっちに逃げよう。行くぞ。おいおい、あーっと、バカ、同じことだよ。同じことだよ。手で、まあいいや。同じ失敗を繰り返してる。次の回で、右。よっしゃ、おお、どこまで行ける？どこ？どこに行けばいい？マキ、アキラ、あっちの部屋に隠れよう。うん。いっぱい来た。鍵をかけたぞ。これでひとまず安全だろう。マキ、大丈夫か？うん、でもちょっと足痛めちゃったみたい。そうか、アキラは？僕は大丈夫だよ。そうか、よかった。真っ暗だね。あ、懐中電灯をつけるね。あ、近っ。さっきからなんか柔らかいものに触れてるなーなんて思ってたんだけど、マキだったのか。さっきから私の大事なところに何か違和感があるなーなんて思ってたんだけど、アイムの手だったんだね。いや、これどう考えても上だけど、まあ、ちょっと下の展開も見てみたいけど、自然な流れでいきましょうか。いいよ、歩夢だから。クソ、リア充め、触れられちゃった、触られちゃった。外の様子はどう？ああ、そこら中であいつらがうろついている。まだ俺たちを探しているみたいだ。今出るのは危険だぞ。がここに、カミカミだな、隠れ続けてもそのうち見つかってしまうだろう。出るしかないってことだね。ああ、喉乾いたな。
マキ、祭りで買ったお茶って残ってるか？あ、多分まだ残ってると思うよ。はい、歩む。ちょっとしかないけど。ありがとう。どういたしまして。食べ物は一週間を食べなくてもなんとかなるが、飲み水はなんとかならない、なんとかならないな。そうだね。ここからどうするか早めに決めた方がいいってことだ。考えよう。マキは足を痛めているから階段はあまり使わない方がいいな。ということだ。まず下へ降りるためにも発光体から隠れつつエレベーターに向かおう。わかった。私たち歩みについていくよ。おう、しっかりついてきてくれ。とりあえず必要のないと思うときは懐中電灯を切るようにし、しよう。必要なときにシフトキーでつければいい。お、セーブ超える。タクタクにアドバイスしてあげようか、ケロ。アドバイスを聞く。発光体は向いている方向に直線にしか物を見ることができないケロ。赤い発光体は4歩先まで、青い発光体は3歩先まで監視しているケロ。第一章で気づいたと思うケロが、赤い発光体の方が青い発光体より行動速度が若干速いケロ。青い発光体の方が速いのか。この病院内は暗いケロ。明かりがないとアイテムなどの発見が困難になるケロ。だから懐中電灯をつけるといいケロ。でも分かっていると思うケロが、懐中電灯をつけると見つかるリスクが高くなるケロ。注意す。注意ケロよ。お、やっとセーブができる。いや、なかなか突っ込みどころのある展開だったけど、アキラがいるにもかかわらず。よし。ということで、一旦この辺で切りたいと思います。次回はまたこの病院探索からスタートしていきます。ではまた次回お楽しみに。